今帰りましたよー。あー疲れたよー。やべー、あー後で掃除やわ。今日も足型お疲れさん。今日はこのバッグを紹介していきたいと思います。前回の予告通りよろしくドン。あ、ちなみにこのジャケットアブのなんですけど、これもらったんですよ。かっこよくないですか、これ M サイズだって。後ろもかっこよくて、わかる？これはい、じゃあ気を取り直してこちらのバッグの紹介をしていきたいと思います。これなんですけど、これはクロームっていうブランドのバッグになります。で、前からしつこく機動性を高めるって言ってるんですけど、これは MXD コレクションっていうもののカバンの名前言い忘れましたが、ファズムっていう名前のバッグです。 MXD っていうのがモビリティ、機動性、デュラビリティ、耐久性っていう意味のコレクションになってて、ちょうどもう私たちの釣りにドハマりするっていうこの企画性になっております。で、色展開がこれは黒とベージュがあって、私は今回はベージュにしました。で、こう見てわかる通りめちゃくちゃ薄いんですよ。この薄さ、マチがほぼない。で、このマチの薄さっていうのがちょっとこれが開発秘話になるんですけど、なぜこのバッグが誕生したかというと、クロームってアメリカのブランドなんですけど、その本国の人が日本に来た時に、日本の通勤ラッシュ、電車通勤ラッシュを見て、オーマイガーってなったんですよ。こんなに人がいるの大変じゃん、バックパックなんて背負って通勤したらっていうのを見て、じゃあそれでも邪魔にならないバッグを作ろうっていうことでこのバッグが誕生しました。マチがほぼないけど収納力がとても優れているっていうバッグです。素材がナイロンなんですけど、1680デニールのバリスティックナイロンっていうナイロンを使ってて、めちゃくちゃ丈夫です。なので釣りにもぴったりで、完全防水ではないんですけど防水性もあるので、多少の雨とかだったら全然大丈夫です。結構タフにできてるので、私みたいにズボラな人でも長持ちするバッグとなっております。これめっちゃかっこいいから背負うとこんな感じ。じゃあ細かいとこ見ていきましょうか。で、まずこれの作りを見ていきます。この特徴的なポケット、これはねペットボトルとかも入るぐらいの大きさで設計されてるんですけど、右と左で作りが変わっております。まずこっち側パカッと開けると、わかりますかね、これ中がテックフリースになってるんですよ。なんで、まあ、例えば携帯収納したりとかしても傷がつかないようになってて、あと釣りの時大事なのサングラスもこのままスポーンって収納したり、こっち側でもここにシュポーンって収納しても傷がつかないようになっております。なんでこっちはそういうものを収納するのに使ってもらって、今度こっち側は中がペロン、メッシュポケットがついております。ここに D 缶付きのストラップがついてるんで、まあ、本来であればここに鍵をつけたりとかするんですけど、釣りで使う場合であればこうなんか電話線みたいになってるビヨーンって伸びるのとかつけてもらって、プライヤーとかつけたらちょうどいいんじゃないかなと私は思っております。で、ここにも D 缶ついてるんで、まあ、カラビナつけて何かしら装備してもいいかなと思います。で、裏は嬉しいメッシュ素材になってるんで、夏場でも蒸れにくく背負っていただける形になっております。ほんでメイン中1個ポケットがついてるシンプルな作りなんですけど、こんなにちっちゃくて薄いんですけど MacBook Pro 13インチまで収納可能になってます。で、これ結構入らなさそうに見えるんですけど、結構収納力あるんで、全体で13リッターのバックパックの作りになってます。で、ちなみに今ちょっとこれお部屋狭いんで全体像とか分かりにくいと思うんですけど、
まあ、普段着で背負った感じとか男性が背負ったらどうなるかっていうのをちょっとあの VTR 撮ってきましたのでご覧ください。どうぞ。こんな感じです。とても素敵な映像でしたね。じゃあ、前回私が収納しましたボックスなどをこれに詰めていきたいと思います。 Here we go。 はい、じゃあ前回詰めたのがこちらフック進化ケース、これが2つとワーム収納してるスリムサイズの、ルアーボックスとレギュラーサイズのルアーボックス、これを収納していきたいと思います。まあ余裕で入りますか、こんなもんは。まずこの2つスポーン、まだいろいろ入りますよ。ほんで驚くなかれこっち、さっきサングラスこっちにしまったんでこっちにメッシュポケットがある方に進化ケース入れるんですけど、これがまた奇跡のサイズ感なんですよ。これ1個入りました。でこれ2個目ぴったり、ぴったりすぎてちょっと引くぐらい。見て、わかるかなこの感動。サングラスはさっきしまったけど今もまだここに入っております。ここにあるけど多分これ入っとってもペットボトル入ると思う。ここにちょうどペットボトルがある。ローソンセレクト緑茶、これは 600ml、 600ml って結構デカめのペットボトルやと思いますよ。それを入れます。シュパーン。入りました、余裕。まだ入るし、まあ実際私これ背負って釣りをしてきたんですけど、なんせ軽いし薄いんで背負ってる感覚があんまりないんですよ。だからキャストする時も邪魔にならないし、全然苦じゃなく持てるバックパックです。これ本当に背負ってみないとちょっと分かんないと思うんですけど、これ本当にすごいんですよ。これはねすごいんですよ。でこっからが私の提案、そのポイントなんですけど、これあのモデルとなってるのが防弾チョッキとかパラシュートとかモデルにこの形が作られてるんですけど、これ防弾チョッキってベストじゃねって思って、これをまず止めます。そしたら前向きにつけるとこうベストっぽくなるんですよ。気を取り直して前につけるとこんな感じで、こうやって進化ケース出して取る。ほんで、あ、やばい、見たルアーにしようって言ってこっからルアーボックス出す、ルア選ぶ、しまう、リグル投げるみたいな。これ薄いから前につけてても全然邪魔じゃないんで、このままキャストできるし、これすごない？これ、本体価格が税抜きで 14,000円になります。まあそんなにね安い買い物じゃないです。これめちゃくちゃ丈夫なんで、まあ変な話安いものを買ってすぐダメになるより、しっかり丈夫な耐久性があるものを買って長く使う方が私は好きなので、これはすごくおすすめです。気になった方は一応概要欄にリンク貼っておくんで、よかったらここちょっと見てみてください。まあ2本立てじゃないですけど、前の機動性を上げるぞっていう準備の動画と、それを収納するバッグのご紹介でした。はい、ということで春になりましたね。そろそろ皆様の地域でもこう見えバスなんかが見えてきたりするシーズンに入ったのではないでしょうか。バス釣り好きな人はこれからが非常にテンションが上がる時期になってきますね。バス釣りを
思う存分楽しむにはまず準備からしっかりして戦闘に備えるという動画でした。本日も一日お疲れ様でしたじゃないわ本日もご視聴いただきありがとうございました。今日ベッドから落ちすぎじゃねって思ったらチャンネル登録高評価よろしくお願いします。ツイッター、インスタグラムもやっております。概要欄に貼ってますのでよかったら見てみてください。ではバイバイ。